こんにちは、大崎純也です。カメラマンがいないんでね、自撮りでやっております。ちょっとカメラマン募集しようかな。今日はですね、クリアソン新宿の新体制発表会ということで頑張っていきたいと思います。見てください、僕の頭上には都庁があります。ちなみにどっちが都庁か分かりません。ただどっちかが都庁です。よろしくお願いします。それではね、ちょっと頑張っていきたいと思います。頑張ります。もしかしてこれ純也チャンネルデビュー戦ですか？そういうこと。お願いします。自己紹介いいの？はい、自己紹介します。今年からクリアソン新宿でプレイさせてもらうことになりました。よいしょ。沢井直人です。よいしょ。手の山口から来ました。よいしょ。よろしくお願いします。よっ、お願いします。先輩がいるんで、やっていこうよ。やっていく。今日から始動ですよ。始動始まります。頑張ります。先輩で、手が先輩なんですけど、後輩です。後輩です。よろしくお願いします。はい、お願いします。何でも教えるんで。あ、まだ2週間ぐらい先輩。2週間先輩なんで。お願いします。パソコンとかも教えてください。お願いします。はい、よろしくします。頑張ろう。頑張りましょう。おっしゃ。とりあえず今日成功しました。今日、おっしゃ。会場に着きました。すごい高いね。そのはず、区民ホールです。いいですか？自己紹介いいですか？先輩、先輩、自己紹介、自己紹介いいですか？森村緊張したら喋りたくなる。どう？広島以来の紫です。どうですか？似合うね、やっぱ。違和感ないよね。違和感ないね。あ、背番号31なの。背番号31。なぜ31かというと、今年31歳だから。浅はか。今年31歳だから浅はか。31歳にしました、はい、めちゃめちゃ浅はか。
パートナーの皆様のロゴが入っているウェアをまとうときに体の底から力が湧き出てきました。西ヶ丘、名古屋で一緒に戦ってくださった皆様の姿を見たときにたくさんの勇気をいただきました。本当にありがとうございました。さて、今シーズンですが、初めて JFL で戦います。JFL での目標は優勝して J3 に昇格することです。優勝することの難しさも、その過程で味わう苦しみも痛いほど分かっているんですけども、ここにいるメンバー全員でやると決めました。
新宿の皆様とパートナーの皆様と、そして本日ここにお集まりの皆様と一緒に感動を創造して豊かさを広げられるように、私たちも全力を尽くします。どうぞ今シーズンも皆様の変わらぬご支援ご声援を賜りますようよろしくお願い申し上げます。本日は新体制発表会にお越しいただきまして誠にありがとうございました。2022シーズン、クリアスの新宿でキャプテンを務めます須藤武明です。今日はお忙しい中お集まりいただき本当にありがとうございます。僕がクリアスに加入してから、4シーズン目を迎えることになりました。今シーズン先ほど阿部からもあった通り今までにないぐらい簡単ではなく困難な挑戦が僕たちを待ってるっていうふうに思っています。苦しいことも辛いこともいろいろあると思うんですけれども、そんな時今までクリアソンの先輩方から学んできた、そして僕たちが大切にしてきた問いである自分は何のためにサッカーをするのかしたいのかっていう問いに向き合い続けるシーズンにしたいなというふうに思っております。そんな自分とチームと向き合うんだっていう強い覚悟を持ったここにいる仲間とだったらどんなことも乗り越えていけると僕は信じています。そしてそんなそれぞれの並々ならぬ覚悟とに加えて僕たちの圧倒的な強みになると思っていることは仲間同士のつながりだったり信頼関係だと思っています。隣にいる仲間が今までどんな人生を歩んできて今どんな気持ちでクリアソンでプレーしているのか、そして今どんな葛藤と向き合っているのか、いい時もそうじゃない時も隣の仲間の心の声というところに必ず耳を傾けて、つながり合って乗り越えていきたいというふうに思っています。今日お越しいただいた皆さん、そして今までクリアソンに関わってくださった皆さん、そしてこれからクリアソンに関わっていただける皆さんと共に今までに味わったことないような感動を味わえる一年にしたいと思っております。全力で頑張ります。2022年もクリアソン新宿をよろしくお願いします。実は、お忙しい中、足を運んでいただきありがとうございます。今年から、クリアソン新宿に加入した上田浩太と申します。僕は去年クリアソンの試合を見て、心が動かされました。それは、選手スタッフだけじゃなく、運営に携わってくれる会社の方や、応援してくれる全ての方と一緒に感動を生んでいたからです。私も、その一員となり、力になりたいと強く感じました。今シーズン JFL という厳しいリーグになりますが、いい時も、辛いこともたくさんあると思います。それでも、ここにいる、素敵な仲間となら絶対に目標を達成できると思っていますし、感動を想像していけると信じています。1年間応援していただけると幸いです。よろしくお願いいたします。終わりました。はい。いや緊張したけど無事終わってよかったです。でもコウさん素晴らしい挨拶でしたよ。いや噛んじゃったしね。僕らねチームフェールに挑戦するの初めてだし、はい、ホームで5000人っていう集客を目標にしていて、それを、無理だと思う方いるかもしれないけど、クラブ会社としてクラブとして本気で目指してるから、ぜひ皆さんにもその初めての挑戦の承認になってもらえるように。
てほしいですね。頑張りましょう。はい、コウさん、ちなみに背番号は10番です。皆さん、はい、見られないと思いますが、いや結構しっくりきてますけどね。はい、結構しっくりきてます。小学生以外の10番です。あ、そうなんですか。ぜひ皆さん、ホーム開幕戦待ってます。来てください。お願いします。応援してください。ありがとうございます。